考える意味で、まあ、いくつかあるんですけども、このね、普通トラックね、まあ、一つだけこれと、これ前側、この前が見えてないから、この丸い鏡で前見るわけね。小さい子供とかおったら危ないでしょ。で、この左側は、このミラーを見ても、このミラー見たら、なんか映ってる？何映ってる？映ってない。横。ちょっとね、横を外見る。覗いてみて、こっち。バイクがあるのは、横っぽい。あ、わかります。この横に。これが普通、このミラーでは映りにくいよね。で、その、またこの後ろから見ると、バイクがあと2台ほどあるけど、それも見えてる？見えてます。見えてます。覗いたらいいかな。でも鏡ではなかなか映らないというんで、こういう四角の部分が結構、ね、あるわけなんです。だから、大型トラック乗るときは、結構、周り、人、歩行者とかね、注意しないと危ないです。で、事故も結構多いんです。こんな感じですね。で、これはビデオ撮ってるの？大体わかりましたか？はい。うまく撮れた。